皆さんは軍艦とクルーズ船が戦ったらどっちが勝つと思いますか？実は、76ミリ四方や小型機関銃を備えた軍艦が全く無装備のクルーズ船に負けたのです。そのクルーズ船、ポルトガル船籍のレゾルートは、ベネズエラ沿岸沖の航海でエンジン修理のため停止していました。そこに、ベネズエラの小海艇ナイグアタが現れました。ナイグアタはレゾリュートに、ベネズエラの港に向かうよう要求しましたが、レゾリュート側はこれを無視、小海艇は威嚇射撃をしましたが、レゾルートはやはり無視、すると、レゾリュートに体当たりを始めました。相手は氷山に耐えられる、設計であるとは知らずに、体当たりし続けた結果、ナイグアタは自分が破壊され、沈没してしまいました。